急斜面になってくるとスキーを抑えてコントロールしようっていう方がやっぱ結構多いので、本当に一気にガツンってやっぱかける方がやっぱ結構多いので、これ一気にかけていくのではなくてゆっくり動いていく、ほんの少しでもゆっくり、特に目線とかでも一回斜面の下側どうしても見たくなってしまうんですけども、ちょっとでもスキーが動いている方向を見て動きながら乗っていくとスキーもゆっくりとこう動いてきてくれるので、それに合わせて自分乗っていきながら、ではまた今度向こう向いていったら今度また反対側のターンも始めていきますよっていう、そのリズムワークっていうのも結構皆さん本当に極端なこう急車スピードがハイスピードになってくるとガツンガツンとやっぱやられる方がいるので、やっぱり急斜面は特に本当最初の段階だと本当ゆっくりもう斜面を横切る形でもいいので、そこからリズムをしっかりと作っていって、スキーじゃあどのように動いていって、どのように乗ったらスキーどのように動いてきてくれるのかっていうのを感じ取りながら、そこからまあできる人はスピードを上げて、このスキーのトップが向いてる方向をちょっと変えていったりだとか、ちょっとスピードを上げていったり、それをまあ行ったり来たりになると思うんですけども、上げたり下げたりで、そこでちょっとずつそのスキーを抑えていけるポジショニングをもっとしっかりと取れていけるような形で取っていくといい動きになってくるのかなっていうところになりますかね。